どうもドライトです。2015年10月10日からですね、毎月10日は天の日というのが設定されました。今日はですねプレゼントクーちゃんというのが始まりました。これは来月あるか分かりませんが、まあ今日ですね、今月はプレゼントクーちゃんだそうです。なのでプレゼントクーちゃんのとこまで行ってみます。はい、ではですね、プレゼントクーちゃんとこまで来ました。まあですね、プレゼントクーちゃんに話すと、このように、天の日はみんなでアストルティアに集まって楽しく遊んでほしい日なんだよと。まあ、今日は10月10日ということで、秋はお腹がペコペコだから食うもみじまんじゅうなんだまたすごいの選ぶね、チョイスが。それはそうと、特別な日だからクーちゃんに話しかけたらみんなに爆裂的プレゼントをあげますと。そして、プレゼントのチケットをもらいます。これがプレゼントクーちゃんでございます。プレゼントチケットのみですね。多分来月は天の日になったとこ、あ、またクーちゃんなのかな、来月も。みたいだそうです。ですね、まあくーちゃんはですね、まあ毎月10日の6時から朝の6時から、11日の5時59分まで登場します。そしてですね、くーちゃんはすべてのサーバーにいますので、どのサーバーに行ってもいます。でプレゼントチケットを受け取れるのは1キャラにつき1回までです。なのでまあこのサブキャラでも十分取ったり、サブアカでも取りに行きます。そしてですね、10月の今日ですね、クーちゃんのいる場所はオルフェア住宅村の D の6にいます。こちらですね、オルフェア住宅村の D の6、まあ5にいますけど、まあ、D の5か6ぐらいに今いるということです。まあそこはねいいと思います。はい、今回くーちゃんからもらったプレゼントチケットはですね、こちら交換やメリーポコから交換できます。メリーポコと交換できます。はい、でですね、まあ場所は F5 ですね。これも大丈夫かな、あ、これは大丈夫ですね。 F5 にいます。で交換するアイテムがですね、こちらでございます。こんなキングガマのプリズムとかモモンジャプリズムなんかもありまして、いろいろあります。ドルバイク、あ、違うわ、これ違うわ、友達チケットやった、これは違いますね、ここは違います。でメタキンチケットとも交換できますし、仕草もペンペンをね、忘れた人にはこれをね交換できます。まあいろいろこういうのが交換できるので、よかったら交換してみや、集めてですね、また来月も多分もしかしたらプレゼントチケットかもしれませんので、まあ、来月も獲得してはいかがでしょうか。そしてこれを目指して頑張りましょう。はい、毎月10日は天の日ということで、皆さん忘れずにプレゼントクーちゃんのとこへ行きましょう。それでは天の日についての説明を終わります。ご視聴ありがとうございます。またよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございます。パソコンの方はエンジョイダンスをしている私ドライトをクリックするとチャンネル登録画面へ行きます。そしてずっとお茶をしているコンシェルジュのドラミちゃんをクリックするとこの動画の再生リストへ行きます。携帯、スマートフォン、タブレット端末の方は画面下のチャンネル登録ボタン、または概要欄のリンクからお願いします。それではまたよろしくお願いします。